こんにちは。今日の切り抜きニュースは、この会議にも最近ちょっと少ないけど、地方議員の方についてはここも僕は否定はしませんので、ぜひね、ちょっと宮城君なんかを中心に、どんどん、ネット選挙の方も俺も YouTube とか手伝うので、地方議員になりたい人はどんどんちょっと募集かけてやってほしいとは思ってます。本当成功してるでしょ。もう宮城君の選挙なんて本人もびっくりしてるけど俺もびっくりやで。2週間ぐらいしかやってないからね。しかもお金ほとんど使ってないのね。彼のなんか SEO 対策とかの独特なものがあるらしいんで、もちろん宮城君とか、あと上尾の3位になった子とか、もちろん当選してる人たちがいっぱい今いるんで、ちょっとその辺がなんかアドバイザーみたいになって、ちょっとネット選挙の仕事も増やしてあげてほしいなっていうか、もうちょっと地方議員になりたい人どんどんやってほしいなとは思ってます。個人的には市区町村自体はいらないと思ってるけどね。ただまだそこに持っていくにはまだまだ全然時間かかるんです。先になるんで、僕自身が船橋の市議やって、葛飾の区議やって、国会議員やったことで、議会の運営の仕方みたいなのは、国会ではほとんどやってないけど大体わかるんで、地方議員をやっていることはいずれ国会議員になってからもすごく意味があると思うんで、そういう意味でもこの地方選がね、結構勝ててること、勝ってるって言っても驚く勝ち方してるんでね。宮城君なんてだって8年前は NHK 党結構追い風吹いてて落選してるから、もう12月ぐらいから2ヶ月ぐらいか前、俺もう半分ぐらい2日2日ぐらい入ってビラ巻きしてて、それで落選したところで、同じ宮城君がたった2週間前から公示の2週間前、実質3週間でネットを使って当選してるっていうのは本当驚きだし、全然上尾の落下さんと金沢翔子ちゃんとかも3位で当選なんて、今まで NHK から国民を守る党ではなかったことなんで、多分今から4年前と8年前忘れたけど、4年前か、佐藤ゆりちゃんも下から3番目ぐらいで当選してることを考えたら上から3番目なんで、だから今のその地方選挙のやり方についてはちょっと俺はついていけてないけど、これちょっとノウハウを結集して、その現職の議員にいくらか報酬出してでも、ちょっとネット選挙の方でその辺なんとか温度を取って、地方選の勝ち方みたいなものをしっかりと部外費の情報をいっぱい詰め込んでやってもらったらいいなとは思ってます。とにかく僕はもう地方選勝ち方逆にわからないんですけど、ぜひ当選してる人たちからノウハウを学んでもらってと思います。私も地方議員を募集するのは大賛成です。やはり地方議員をやってから国会議員になる方がいいと思います。それではご視聴ありがとうございました。多くの国民が NHK に受信料を支払わないことによって NHK を